はい、おはようございます。ラスカルでございます。本日の動画はですね、埼玉県にございます手打ちうどん庄司さんに久々にお邪魔しに参りました。というのも僕もね、こちらのお店庄司さんにはね、以前からだいぶお世話になっておりまして、先代のね大将にはもう撮影から僕の結婚パーティーなんかもいらっしゃってくださって、本当にね公私ともにお世話になった方だったんですけれども、少し前にですね、そちらの大将に不幸がございまして、半年ほどね約お店を、閉めておりました。ただですね、今回、一緒にね以前から働いていた息子さんがね引き継いで営業を再開したということで、本日はね、庄司さんにお邪魔させていただきます。本当はねもう営業を再開したらすぐに来たかったんですけど、ファンの方も多いお店でして、営業がね始まったばかりの時はもうねすごくお店も混んで大変だろうなと思って、若干ねちょっと期間を空けさせていただいて今日訪問させていただいたんですけれども、僕ね今まで庄司さん本当に好きなんですけど、デカ盛りとかチャレンジメニューしか食べたことないなと改めて思いまして、こちらのお店が好きだと公言するにはちょっとね改めて通常メニューをいただこうと思って、今回はね、庄司さんで提供している通常メニューをね何種類かいただこうと思っております。そろそろ約束させていただいている時間になりますので、そろそろね店内の方に入りましょう。よいしょ。はい、ということでね、ただいま店内の方に入ってまいりまして、1品目すでに到着してはいるんですが、まず1杯目こちらですね、田舎汁うどん、まああったかいうどんなんですけれども、庄司さんね、いろいろと麺の段階、盛りのね段階がありまして、これが通常の中盛りでございます。おそらくね、あの YouTube 見てる方は多分1回もこの中盛りを見たことがないと思う。みんなチャレンジだから。こんな感じのね量になりますんで、お店にね来る際はサイズを参考にして、好みのね量を食べてみてください。ということで早速いただきます。麺でございますね、うどんです。めちゃめちゃ極太に、こちらと田舎汁の、まあ、漬け汁のね具材たくさんな感じ、やばいねこれ。ひとまずねこちらの麺からいただきます。半年以上分に食べれましたけど、このねうどんがねうまいんですよマジで。するな。そしたらこちらですね、この最後の麺、ということでね、早速ではございますが、次のメニュー到着しております。こちらがですね、冷たい系ですね、鬼おろしうどんでございます。で今回いただいているこちらの麺が、中盛りでございますね。だいぶね見た目だけでもね増えてるね。あー早速じゃあいただきます。やった。おろし絡んでるの見えますこれ。うわうまそう。
あ、うま。冷たい系になると思うね。コシが段違い。これが好きなんですよ。薬味のネギとわさびですね。またね、おろしもすごい粗削り、ジャリジャリしてる大根の食感がね、すごい残ってんの。これがね、マジうまいっす。こちらのね、鬼おろし、これ卵ついてるんで割っていきましょう。完食でございますということで、ということで、第3品目でございますね。こちらが肉汁うどんということで、このメニューがね、あったかいメニューの中でも今ね一番人気ということだそうです。麺のね量小中ときまして、で1回台飛んでこちらね特盛りということで、生で見るとね全然違いますね。ちょっと改めていただきます。実はこの肉汁うどんとかも、まあ、以前ねデカ盛りでいただいてて、ほんとねこのつゆ僕大好きなんですよ。これマジでうまいんです。皆さんこれっすよ、これ。本当ね、この肉汁うどんのこの漬け汁は僕もねチャレンジで何度もいただいておりまして、なんだろうな、一番これを食べて庄司さんにね帰ってきたなって気持ちになっております。なんかもう喋れないわ今日。ダメ、ごめん。感動してる。そしたらちょっとね、こちらのネギ、生姜の薬味と、それ卓上にあるこの唐辛子ね、これ鉄板ですね。
ということで3杯目完食でございます。はい、ということでね、ただいま本日の最後の品となります、こちらね、すったてうどんでございます。先ほどのさらにグレードアップということで、麺は特々盛りでございますね。でこのね、すったて初めて聞いた方もいらっしゃると思うんですけれども、このね、みょうがとかきゅうり、まあ、この体温を下げるような食材を使って、まあ、夏にね、涼しく食べましょうっていうね、めちゃめちゃ絶品のメニューでして、ぜひね、これ見てる皆さん、このすったてね、暑い時期の限定販売なので食べに来てください。でももうちょっと待ちきれないんで、早速いただきます。ちょっと一旦ね、この具材高いんで、あの汁の方に溶かしていただきます。よし、うん、やっぱうまいっす今ね、このすったてっていうメニューも結構ね、全国的にも有名になってて、このね、川島町以外にもいろいろと食べられるお店あるんですけど、僕はね、やっぱり人生の中で食べたすったては一番ね、庄司さんが好きなんですよ。うん、多分これ普通の方は 1,2 本ずつしかすすれないですよねですよねはい、ということでね、ただいま庄司さんでレギュラーメニュー4種類ね、いただきました。で今回はね、メニュー紹介と思って撮影してたので、いろいろね、味とか説明しようと思ってたんですけど、まあ、ちょっと個人的にですね、いろいろとなんか感極まるものがあって、あんま喋れなくなっちゃって、それぐらい美味しいうどんでございました。ちょっとね、オープニングでもご説明した通り、今はですね、先代から息子さんお二人がね、ちょっと引き継いで、お店を引き継いで、今営業しておりまして、もちろんね、今までの味もありつつ、新しいね、店主さんお二人の味がさらに加わってね、一味進化した庄司さんね、ぜひ皆さんも食べに来てみてください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画だったと思ったら、チャンネル登録、コメント、高評価お願いします。じゃあね。いろいろと喋ろうと思ったんですけど無理ですねなんか嬉しくて、うまくて、あ、よかった、嬉しいです